皆さんこんにちは。あと、同国祈祷も残り1週間になりましたね。来週のペンテコステまでの祈祷循環、毎日祈りの炎を燃やし続けていきましょう。この祈りは毎朝か毎晩の9時から9時15分までの15分間の祈りです。皆さんの手元に届いているこの同国祈祷カードをどうぞ用いてください。15分の前半は所属教会と教団の祈祷課題を祈りましょう。そして後半はアッセンブリー平塚キリスト教会、横浜キリスト教会、藤沢オリーブチャペル、茅ヶ崎ノアチャペル、大和リバイバルチャーチ、鎌倉大船キリスト教会、金沢キリスト教会のために祈りましょう。また、最後には、いよいよあと1週間となりました。待望の6月7日に行われます、ペンテコステオンライン祈祷聖会のために期待して祈りましょう。マタイ19章25節26節。弟子たちはこれを聞くと大変驚いていった。それでは誰が救われることができるのでしょう。イエスは彼らをじっと見て言われた。それは人にはできないことです。しかし、神にはどんなことでもできます。アーメン。それでは、レッツプレイ。
す。